ようございます。ここは北海道の函館市です。これからですね、北海道の渡島半島の、西側に行こうと思います。よろしくお願いします。ということで皆様おはようございます。ここは北海道函館市、正面には陸系統の函館山が見えていますが、この函館の市街地は函館山と北海道本体の間に砂が溜まってできた砂州の上にあります。この道も微妙な起伏がありますけど、島と本土の間の波が穏やかなところに砂が積もってできたわけです。さて、これから向かうのは松前半島の西側です。前々回の積丹半島から前回の洞爺湖、有珠山、そして駒ヶ岳と北海道南部の渡島半島は安山岩や流紋岩を噴出した火山だらけということをお伝えしてきましたが、これから見に行く白浦は海底火山が噴出した火山灰が海底に積もり、それが隆起してきて海の波で削られて一直線の崖になったものです。まあ、詳しい説明は現地で。それでは松前半島の西側へ峠を越えていきます。でまずは函館の郊外へと進んでいきますが、正面にドーンと見えるのが安山岩質の溶岩を噴出した火山群です。雄大な景色が広がっていていいですね。この右手の火山はすごいな。昨日雲で隠れていて見ることができなかった北海道駒ヶ岳もちらっと見えました。山体崩壊を起こして残った部分が尖った山頂になっている独特な形をした山です。これは白浦から戻ってきて展望台から見ますので後ほど見ていきます。ということで松前半島の山を越えていきます。松前半島は北海道南部では珍しく古い深帯が隆起してきていますが、この辺りはギリギリ境目の辺りで安山岩や火山灰が積もっているエリアです。新緑が芽吹いていて綺麗ですね。で峠のトンネルを越えて厚沢部町に入りました。松前半島の西側にある町です。見事な火山灰の積もった地層が見える露頭がありましたが、この辺りはうずらという地名のようです。可愛い地名ですね。山から完全に降りてきて厚沢部の町中に出てきました。厚沢部川を渡るとお隣の江差町に一瞬入るのですが、ここから少し北にある乙部町に白浦があります。それにしてもいかにも北海道という感じののどかな町ですね。平地に風車が立っているのって珍しい気がしますけど、畑のど真ん中に風力発電所が立っています。この辺りの崖は全部真っ白なんですけど、これは堆積岩、分類としては砂岩になります。この砂が何なのかというと、海底火山が噴出した火山灰が降り積もったものです。本当に白い崖だらけで見事ですね。でトンネルを抜けると乙部町に入りました。滝瀬という集落があるのですが、この海沿いに白浦という約500万年前の海底火山が噴出した真っ白な火山灰の海食街があります。ちょうど白浦という看板が出ていますが、ここを左折して白浦を見に行きます。ということで海岸沿いにやってきました。これが白浦と書いてありますけど、どれどれ行ってみましょうか。はい、到着です。ということでそこに停めておりますが、これですね、白浦と書いてあります。くぐり岩というのは、これはなんか掘られたやつらしいですけど、まあ、この辺り凝灰岩がいっぱいなわけですよ。ちょっとその火山灰の崖を見に行ってみましょう。ということで海岸に出てきましたが、本当に真っ白ですよ。白い火山灰と、まあ、あといっぱい礫が入ってますね。これなんだろう、流紋岩か安山岩か。でも白いですね、かなり白い。こういう白い岩がいっぱい落ちています。ということでここに看板が出ていますが、この右手にくぐり岩というね、あれか、あれは人が掘ったらしいですけど、もうともかくこういう白い岩がいっぱいありますよ。この白浦というね、火山灰ですね。で今そこから降りてきたんですけど、これね、まあ、白い火山灰ですよ。まあ流紋岩質かな、流紋岩質の火山灰が積もって、この通り、まあ、凝灰岩ですね。火山灰が固まってきた凝灰岩ということですね。うわ、でもこの景色すごいですよ。あちらはあの渡島半島の、まあ、大きい山々が見えますね。あれ積丹半島かな、どうかな。まあ、積丹半島がこの左手の方に伸びてるはずですが、とにかく火山だらけなんですが、これがくぐり岩ですね。これは人の手によって掘られたものらしいです。江戸時代ぐらいに掘られたらしいですけど、これがくぐり岩ですね。まあ、人がギリギリくぐれるような岩が掘ってあります。こういう岩です。これはあの人工的なものですからね、なんか海に濡れずに
物を運ぶために掘ったらしいですけど。ああ、でもこれすごいですよ。あ、鳥がいますが。まあこの絶景はね、なかなかすごいですよ、俺は。で、この後ろ側、この後ろの方がなんかすごい絶壁がずっと見えるらしいので、ちょっとそっちを見に行ってみましょうか。まあでも本当に白い岩だらけですね。流紋岩質のこの火山灰の凝灰岩ですね。火山灰が固まってできた凝灰岩になります。で、これ裏手に回り込んできたんですけど、あーすごいですよこれ。火山灰が積もった層がよく見えます。で、いっぱいこうやってゴロゴロ落っこちてきてるんですね。これわかりますか、これ凝灰岩がゴロゴロ崩れて落っこちてきてます。すごいですよこれ。で、これどんな風になっているかというと、やっぱりこう積もった層が見えますけど、まあまあ目の粗い、これね、あのゴリゴリやれば 削れていきますからね。火山灰が固まってできた凝灰岩です。これどうかな、さすがに手でこうゴリッとはできないですけど、でもあのなんかこうやってるとゴリゴリ削れて、ちょっとずつ砂がボロボロなってくるような、これ火山灰が固まってできた岩ですね。この凝灰岩の露頭がずっと見えるというわけですね。まあこれはね、本当に本当にすごくいいところです。まあ、この通りずっと白い崖が続いているんですね。で、大体この岩は500万年前ぐらいの火山の噴火によって噴出された火山灰が積もってできたと、まあ、大体だから500万年前ぐらいのものらしいんですけど、こんな感じですね。これ軽いですよ、軽い軽い。落ちてる岩を拾ってみるとこんな感じなんですけど、めっちゃ軽いんですよこれ。こんだけでかいんですけどね、めっちゃ軽い。軽石とかが固まってできたものなんですかね。非常に軽いです。で、さっきのあの通り岩があの辺りなんですけど、あそこから500メートルぐらい歩いてきたかな、500メートルぐらい歩いてくると、ここでなんか水が染み出してるんですよ。あそこ水がちょろちょろ出てるんですけど、まあ、地下水が通ってきてるんでしょうね。で、あそこから染み出してきてるんですが、まあ、この辺り火山灰のさっきのスカスカの岩なので、まあ、水を結局下は通すから、下まで流れてこずに消えて、水が消えてなくなってるんですね。あそこでちょろちょろ出てるんですけど、下までは来ないという、まあ、いかにもやっぱりここがそれだけね、火山灰の水を通しやすいそうなんですね。で、あちらに白い崖がずっと続いているのが見えますね。これはね、絶景ですよ。めちゃめちゃすごい。いい景色です。これが白フラと呼ばれてるんですね。ということで、これが結構な長さにわたって凝灰岩が海の波によって削られた海食骸が見られるんですけど、これはね、めちゃめちゃ綺麗ですよ。凝灰岩が浸食されてるんですね。これも火山灰が積もった層が綺麗に見えますね。で、この層が崩れた岩がいっぱい落ちているので、下には例えばこれなんかも可愛いですよ。このなんか木製みたいな可愛らしい岩が落ちていたりします。これツルツルで可愛いですね。こっちからずいぶん歩いてきたんですけど、ここになんか立派な階段があって、ここから降りれるね。で、これがその白フラです。めっちゃ綺麗ですねこれ。いや、いいね、この500万年前の火山灰が固まって凝灰岩になって、でそれが波によって削られて、こうやって崖ができてるんですね。何よりいいのは人がほとんどいないところですね。この犬のお散歩をしている人と、あともう一人いるだけですよ。いや、いいね、この人のいなさがめちゃめちゃいいわ。ということで、この火山灰のね、海食骸が見られる白フラでした。これはね、めちゃめちゃいいですよ。めちゃめちゃいい。いい景色です。じゃあね、ちょっとこっちの立派な階段で上がってみましょうか。上がって多分道沿いを歩いて戻れるでしょう。ちょっと駐車場に戻りたいんですけど、またあの海岸沿い歩くよりこっちの方が楽かなと思うんで、ちょっとここはどこに、どんなところに行くのかちょっと見てみましょうかね。いやー、というかこの階段からの景色もまたいいですよ。海をこうやって見渡せてね。
あちらにはシラフラが見えてと。ああ、いい景色ですわ。じゃあ階段を上がってちょっと上に上がってみます。これ駐車場かなんか作ってるのかな。ここ駐車場できるかもしれないですね。それで、お、シラフラについての説明はないのか。くぐり岩が見どころとして書いてありますね。これは江戸時代に漁師が掘削し通路として使用していたと言われていますと書いてあるんで、天然のものではないんですね。漁師さんが開けた穴です。ということで、シラフラでした。すごく良かったね。めちゃめちゃ良かったです。500万年前のね、火山灰が固まってできた凝灰岩の海食街でした。今日はね、ともかくこれが見たかったので満足です。で、本日はお昼過ぎに函館発青森行きのフェリーに乗りますので、函館へと戻っていきますが、その途中で函館と北海道駒ヶ岳を眺められるという展望台に立ち寄っていこうと思います。ということで、元来た道を戻っていますが、この海が見える崖、この下が先ほど見たシラフラの海食街だというわけです。先ほどシラフラの端っこに見えていた風車がこれですね。で、シラフラからもう少し南に行ったところにもやっぱり真っ白な崖が見えます。これも火山灰からできた凝灰岩というか、厳密に言うと海底で火山灰が積もってできたもので、堆積岩という分類になるそうですが、ともかく火山灰の露頭が見えます。やっぱり見事ですね。函館から片道1時間以上かかるんですけど、来た回はあったなぁと思いました。では再び松前半島の峠を越えて函館側へと戻ってきました。ここから函館までまだ29キロあるんで、随分遠いんですけどね。北海道はでっか、なんでもないです。で、函館に向かう道から少し北の方へ脇道に入って、木地引高原という展望台を目指して山を登っていきます。ここね、すごく走りやすい道で、天気もいいしバイクで走るのが気持ちよかったです。で、高原にやってきましたが、ここも安山岩質の溶岩を噴出してできた火山性高原ですね。雪も残っていていい景色です。いいもんだな、ひどさか。メロディーロードっていうやつですね。はあ、いいもんだな、ふるさとは、田んぼの土壌にも会いたいな、それにつけてもおやつはがあるが聞こえるらしいですけど、あんまり聞こえなかったし、マイクは風切り音でさっぱり取れてないし、ダメダメです。で、いかにも景色が良くなってきましたが、こちらが展望台です。では木地引高原展望台に到着です。ということで、そこにバイク止めてますが、めちゃめちゃいい景色ですね。で、展望台がこっちにあるんで、ちょっと上がってみましょう。どれどれ。ということで、ここ木地引高原というところの展望台なんですけど、標高は560メートルなんですけど、これめちゃめちゃいい眺めですね。あ、大沼と小沼がよく見える。あれが昨日見ていた大沼と小沼です。で、この左手にあるのが北海道駒ヶ岳。これが山体崩壊を起こしたんですね。ほら、上が、火口が右側が崩れてるの分かりますかね。この右側ですね、こちらの方が山体崩壊を起こして崩れたんですね。で、崩れたものがこの右の方に流れていって、岩石なだれですね、岩石なだれがこちらの方になだれていって、で、塞がってここに沼ができてるんですね。それがこの大沼と小沼です。昨日見ましたけどね、これです。で、この北海道駒ヶ岳とこの大沼と小沼の右の方ですね、こちらの方が函館になります。函館のね、これが函館山です。陸系統の函館山で、この函館山に向かって伸びている陸系砂州ですね。この陸系砂州の上に函館の市街地があります。おー、いい眺めですね。この通り陸系統と陸系砂州がよく見えます。へー。で、この後ろ側ももちろんね、パノラマで360度この通り景色が見られますと。ああ、いいところですね。へー。で、これが北海道駒ヶ岳ね。昨日雲に隠れて見えませんでしたけど、おー、ここ見られていいですね。この北海道駒ヶ岳も見られるし、大沼小沼も見られるしね。
ということで、パノラマ展望台からの景色が素晴らしい木地引高原展望台でした。ここも5月1日なのに雪が残ってるんですよね。では青函フェリーに乗って青森へ向かうため、この気持ちのいい高原を降りて函館港へ向かいます。わー、これはいい景色ですね。函館山が見えますよ、一景とね。この高原を走る道なんですけど、気持ちのいいカーブの連続で道も綺麗なので、函館のあたりに来るときはぜひここ走ってみてください。展望台からは頂上で山体崩壊を起こした駒ヶ岳と陸警察の上にある函館の町、両方が見られますからね。最高ですよ。では麓まで降りてきて函館北斗方面へ戻っていきます。この函館へ降りていく道も天気が良くて景色が最高ですね。さて、それで函館の市街地に降りてきまして、海沿いにやってきました。正面には約100万年前の海底火山が隆起した島が、その後砂州によってつながった陸系島、函館山が見えます。本当にね、函館の周辺は地形の見どころが多くて素晴らしいです。で、フェリー乗り場という看板が見えてきたので、あ、ここだここだということで入っていったんですけど、出港時間が近づいているはずなのに、車は1台も待機していないし、なんかガラーンとしていて様子が変です。ということで、ここにバイクを止めていて、まあ、向こうに見えるのが函館山なんですが、そこに函館ターミナルと書いてありますが、青函フェリーですかね。ということで、いいですね、函館山が見えますが、こちらで乗船手続きをします。ちょっと早すぎたかな、来るの。なんか誰も乗る人がいなさそうな感じですけど。で、こちらのターミナル、出港のだいたい1時間前なので、もうちょっと人がいても良さそうですが、やっぱり妙にガランとしているというか、そもそも僕が乗るはずの14時35分発の便が存在しないんですよね。いやー、これ違ったわ。僕が乗るのは、今日乗るのは青函フェリーだったんですけど、これは津軽海峡フェリーで別会社です。いや、なんかね、出航時間は全然違うからおかしいなと思ったら、会社が違った。まあ、つまり出発するターミナルを間違えていたんですけど、いや恥ずかしいですね。受付のお姉さんに聞く前に異変を察知して恥をかかずに済みましたが。で、津軽海峡フェリーではなく青函フェリーのターミナルへ移動します。幸いすぐ近くなのでそんなに時間はかかりません。といっても渋滞がすごくて10分ぐらいかかりましたが、この右手の建物が青函フェリーの函館ターミナルです。さっきの津軽海峡フェリーに比べるとターミナルがこじんまりとしていますね。青函フェリーの方が運賃が少し安くて、その分ターミナルも質素なんですけど、まあここに入り浸ることもないので別にどっちでもいいかなと思います。はい、じゃあちょっと受付を駐車場に止めて、ここに止めて受付をします。どうなのかな、ちょっと時間ギリギリになってしまいましたけど。で、乗船手続きを済ませてフェリーの待機列に並びます。というか、バイクは前に止めてと言われたので一番先頭に出ます。この便に乗るバイクは僕だけだったみたいで、後からやってきたのに一番乗りで乗れることになりました。ということで、発券はしましたんでね、これでさっきチケットは渡しましたので、これで乗っていきます。乗船待ちですね。あちらに函館山が見えますが、こちらの青函フェリーに乗ります。左の一番奥行ってもらえれば。左の奥ですね、はい。では乗船します。青森行きのフェリーですね、1番ですね、はい。ということで、無事に一番乗りで積み込めましたので、階段を上って客室へ向かいます。一回外へ出るんだ。どこから入るんだ。ちなみに、メルボルンでヘルメットかぶったままですけど。どれどれ。多分2等なんだよな。なるほど、こいつは骨の部屋ね。雑骨の部屋でもいいんですけど、ここで作業しとくのが一番いいだろう。電源もある。いいですね。ここでちょっと作業しましょうかね。パソコン持ってきてるから。あ、いい船です。ではカップ麺を買って、こちらにお湯を注ぐところがあるので、ここでお湯を注いでカップ麺を食べます。これね、フェリーといえばこれですよ。
で、お湯を注いだ後は椅子のスペースで作業しながら3分待ちます。ここ作業もできるし食事もできるし電源もあるし最強です。カップ麺は美味しそうにできていますね。ちなみに僕が食べているカップヌードル、毎回カレー味だと思うんですけど、カレー味以外だとエビが乗っているので消去法でカレー味になります。安定の美味しさです。では函館を出港です。函館山が見えますね。さよなら北海道。ということで北海道にやってきて3日間だけでしたけど、初めての道南、火山だらけで素晴らしかったです。まだまだ宿題がたくさん残っていますのでまた来ます。で、海の上からだとべったり平坦な陸系砂州と海底火山が隆起した函館山の対比がよくわかります。函館山がもともとは島で、その間に砂や泥が溜まっていったんですね。それにしても函館山のこのモリモリ具合、粘り気の強いネットリ流紋岩の海底火山だったということがよくわかります。それでは北海道とはしばしのお別れです。まあまたすぐに来そうですけどね。でも北海道離れて結構来ましたね。これが津軽海峡、春景色で、私も一人連絡というのはいいとして、こちらがタッピ岬ですね。ご覧あれがタッピ岬、これが言いたかった。では青森湾に入っていきますね。ということで津軽半島に夕日が沈んでいますが、こちらが青森市街地ですね。青森の街が見えてきました。ということで青森市街地とその向こうにまたもや安山岩質の山々が見えていますが、右手には津軽半島が見えて夕日が沈んでいっています。めちゃくちゃいい景色です。はやぶさ3で約4時間かけて青森港に到着です。右手に見えるのは八甲田山ですね。明日からはこの東北地方の中央を貫く赤稜山脈の地形を巡っていきます。では下船口から降りていきます。いやいいね、ちょうど夕日が沈んでますよ。では降りていきます。では船が青森港に着岸し、扉がゆっくりと開きます。いや夕日が綺麗ですね。で、下船の時はバイクが最後でした。競走馬が乗っているトラックもたくさん乗っていたようです。北海道の牧場から競馬場に連れて行かれてるんでしょうね。ではようやく下船です。はい、じゃあ本州上陸です。青森ね。それでは青森港フェリーターミナルです。青森港から青森の市街地はすぐそこです。ただいまの気温は12度。まあちょっと肌寒いですが気持ちのいい気温です。この橋を渡ると青森市街地に入っていくんですが、この三角形の建物が青森のランドマーク、青森県観光物産館アスパムです。見るたびに北朝鮮のホテルみたいだなと思いますが、で、去年泊まったアップルパレス青森が見えますが、こちらはコロナ明けで値段が爆上がりしていたので泊まるのを断念して、本日泊まるのはスーパーホテルです。バイクの駐車場所がわからないのでフロントに聞きに行きます。なんかどうもここ駐車場じゃなさそうなんで聞いたら、あっちの立体駐車場に止めてくれということだったので、これですね。ここなんかバイク止められるが、なのでスーパーホテルご利用の方はね、ここに止めてくださいね。この情報が役に立ったという方はいいね、チャンネル登録をお願いします。そんなにいないですね、ほぼ役に立たない。はい、じゃあ止めさせていただきます。で、到着です。じゃあその K のスペースに止めといたんで、ここから降りてホテルに向かいます。で、これが今日のお部屋なんですが、ここすごいですね。なんか机がめっちゃでかい。で、外には青森の街が見えます。じゃあちょっと晩ご飯を食べに行きましょうかね。ではちょっとホテルから出て、去年行ったね、飲み屋に行こうかな。メガトやってるかな。去年行ったあのニンニクのピザが美味しかった気がするんですけど、1年ぶりに行ってみようと思います。マスター覚えてくれてるかどうかわかんないですけどね。じゃあ1年ぶりですね、この身がと、ここに入ってみようと思います。やってるかな。いや、人がいっぱいでちょっと入れなかったから別のとこで晩ご飯食べとこう。ちなみにマスターは覚えてくれていました。これっすかな。
で、まずはソラチ1984というね、青森に来たのになぜか北海道のビールを飲んでいますが、まずは味としてちくわの磯辺揚げです。これは美味しかったです。あとは串焼き、これも美味しかったです。で、問題はこの厚焼き卵なんですが、これ貝の出汁が使われているみたいで、僕は貝が苦手なので地獄でした。焼きおにぎりは美味しかったですけど、貝の出汁でやられてもうダメになってました。ということで、この松岩亭か、松岩亭というお店でしたが、あの貝の味がする出汁でね、ちょっと僕は苦手でしたね。最後に身がとに寄っていこうかな。おお、いっぱい出てきますね。電子ね。北秋田。おお、どんどん出てくる。確か電子と北秋田を飲んだ気がするんですよね、前回ね。八千は飲んでないかな。飲んだかな。じゃあこの後輩にしましょうか。後輩を、はい。半合で。あ、半合で。うん、飲みすぎるだな。ということで、こちらが後輩。これは青森弘前のお酒だそうです。いやー、青森はお酒が美味しくて最高です。で、当てとして何だったか忘れましたが、ピリッと辛くて渋い山菜を出してくださいました。これこれ、お目当てのニンニクのピザ、これが美味しいんですよね。やっぱりこのお店はいいです。あと、僕が魚が苦手ということは分かった上で、何やら魚のフライを出していただいたんですけど、これはサメらしいです。意外にもふわふわで美味しかったです。これサメなんだって。最後に日本酒をもう一杯。八選、こちらは青森八戸のお酒です。ということで、三ヶ島に久しぶりに来ましたよ。いいお店ですね。やっぱり大将と随分話し込んでしまいましたが、明日のルールとは決まったので、では明日八甲田山と十和田湖と、そこから先秋田までね、行こうと思いますので、それでは今回もご視聴ありがとうございました。